でございます。で、少年漫画好きな人はここは押さえててほしいかなっていう漫画で、うん、映画化されてますね。あと、お笑いでコンビ組んだことある人だったらなんとなく気持ちわかるみたいな。あー、なるほど。数巻しか出ていないおすすめ漫画トーク。この企画はですね、何十巻と出ている漫画は面白いのはまあ確実じゃないですか、はい、まあ、面白いから続いているわけだね、はい、いやだけど今さら読み始めるきっかけがつかみにくい、最新まで追いつくのに時間がかかる、まあ、例えばワンピースなんかで言うと今105巻まで出てるんですけども、今から1巻から読み始めんのちょっと何時間かかるか、時間的にも金銭的にも大変という方に向けてですね、はい、そんな人たちにおすすめしたい、まだ数巻しか発売していない、はい、数巻で完結していて読みやすいなど、うん、まだ間に合う、そんな漫画を語る企画でございます。皆さんのこれ漫画好きっていうのはどれぐらいのものなんですか、漫画愛は。多分同世代ですよね、みんな。そうそうそう、大体同じ世代、はい、小学校低学年にドラゴンボールぶつかってるじゃないですか。まあね、ずっと使ってる、ぶつかってる、はい、あの世代です。だサスケと僕、多分今でも毎週ジャンプ買って。そうなんですよ。あ、僕、8歳から、41歳、うん、毎週未だに全部切らしてない、1回も1回も切らしてないです。しかも紙です。嘘、紙です。練習小助じゃない、ジャンプラスじゃない。もう表紙を写真に撮りたいんで。なんでそれを、それを表紙だけを上げるインスタグラムをやってるんで。え、なんなんそのインスタグラム。伊藤くんもまあ同世代やけど、そうですね、漫画ずっと読んでましたし、今 NLR だよね。あ、そうです、コンビであの YouTube やってるんですけど、うん、はい、ずっと漫画語るやつやってて、ね、はい、ずっと漫画の好きなシーンベスト3みたいなコンビでやってるんです。そうです、そうです。それをもう、え、今どれくらいやってるんですかね。5、60。ああ、そう、多分作品だけで言ったらやってると思います。それ知ってないとできないからね。はい、ちなみに今日は相方の福田君がいないんですけども。そうですね、はい、分かんないです。分かんないって何ですか。分かんないって何ですか。漫画があんま好きじゃないですか、福田さん。いや、福田の方が何なら漫画好きですよ。じゃあなんでいないですか。なんでなんですか。漫画が好きだけど、あの、時間間違えちゃったから。なんで入り時間間違えた。時間は好きじゃないですもんね。時間は好きじゃないですか。時間に縛られるのは時間好きじゃないから。まあ、僕もね、あの、漫画もちろん好きで、うん、あの、もともと父親が好きで、で、兄貴が10ちょい離れた兄貴がいるんですけど、兄貴も好き、姉も好きって漫画家族で、もう生まれた頃から周りに本棚で漫画で囲まれてるみたいな。だから幼い、もうほんま物心ついた時からドカベンとか巨人の星とか、そういうのを読んでたんですよ。ほんで、最近もちょっと漫画好きでちょこちょこなんか仕事とかさせてもらえるようになってきて、ついになんと漫画大賞っていう賞があるじゃないですか。はいはいはい、まあ、いろんな賞、そういう漫画をおすすめしたいみたいなね、はい、今この漫画熱いとかありますけど、はい、漫画大賞っていうコンクールのとうとう選考員に。すごっ。選ぶ側。マジですか。選ぶ側に。選考員。すごっ。今年賞レースいろいろあるじゃないですか、お笑いの、はい、いろいろあります、はい、全部無視して、無視して、今私漫画大賞の選考員やってます。うわ。じゃあまずは僕から紹介させていただきたいんですけども、まだこの漫画1巻が発売されたばっかりという漫画を紹介させていただきます。嬉しい。原案マロさん、作画が牧博士先生のお一人様ホテルでございます。これどうですか、皆さんご存知ですか。僕知らなかった。ちょっと存じ上げてないです。まあ、牧博士先生っていうのは結構今まで何作品も出してて、うん、まあ、有名な結構作家さんなんですけど、漫画家さんなんですけど、あの、結構この設定といいますか、目の付けどころがすごい他の先生と被らないというか、うん、まず僕が一番最初に読んだのが、いつかティファニーで朝食をっていう朝ごはんだけに、うん、注目したグルメ漫画やってあったんですよ。あとは、吉祥寺の不動産屋っていう、吉祥寺の不動産だけを扱った漫画とか、結構ピンポイントなとこするんですね。この間もスケッチっていうガールズスケーターの漫画やってたんですよ。女の子のスケーターを扱った漫画をやってて、でそれがこの間完結して、また新しく出たのがこのお一人様ホテルなんですけども、このホテルに泊まるっていうのが、まあ、好きなホテルを作る会社で働いてる人たちのが、まあ、主人公なんですけども、まあ、ホテル泊まるって、まあ、むちゃくちゃ楽しいじゃないですか、はい、我々も仕事で行ったら、はい、ホテルでちょっとテンション上がるというか、はい、自宅と違うみたいな。なんでそれを、まあ、みんなと泊まるホテルっていうのも楽しいんですけども、これは一人で泊まるホテルっていうのに、目をつけて描いてるんですけどね、これがもうむちゃくちゃ面白い。
もうおすすめできる。まずこのおすすめできるのが、まず全部のホテルが実在するホテルが出てくるんですよ。うん、でちょっと背伸びしていつかは泊まってみたいみたいな。第1話目はまずホテルオークラが出てくるんですけど、まあ、ホテルオークラがまずこの牧宏一先生の何がうまいかっていうのがね、この大体1話完結なんですけども、この主役が大体なんか人生に疲れたとかなんか悩みがあるとか、なんかまあ何かしらつまずくんですよね。そのつまずき方、この心の折れ方を描くのがね、すごくうまいですよ。まずつまずかせんのがね、人をつまずかせんのがめちゃくちゃうまいですよ、牧先生は。もう今までの作品もそうなんですけども、でそうやって疲れたヒロインとかその主人公たちが、この唯一のご褒美、みんなホテル好きなんですけど、登場人物は、ご褒美に一人でホテルに泊まるっていうのを月1回楽しんでるみたいな1話の主人公はそうなんですけども、でそのホテルに泊まって、まあ、ホテルオークラってこんなんだよって、ロビーにはこんなんがあって、実はこんな設計者がいてとかが詳しく説明されてて、で部屋入ったら、あ、こんなクローゼットを中心にこうやって回れるような部屋になってるんだとか、あ、お風呂と同じ壁を使っててすごい綺麗とか、ものすごく詳しく、もう自分もホテルオークラのその部屋に行ったような感じになれて、でホテルオークラってやっぱ取材とかで僕行ったことあるんですけど、やっぱ部屋泊まったことないから、どんなホテルなんかなっていうのはやっぱ気になってたんですけど、そういうのがちゃんと書いてて、で主人公は32階のホテル泊まるんですけども、あのお風呂はあの一面ガラス張りの摩天楼を見下ろせるオーシャンビュー、オーシャンじゃないか、ビューなんですよ。で、そこでそのつまずいた自分の心、折れた心をそこで全回復させるっていう、その一コマ、見開きで一コマ使ってるんですけど、そのシーンがもう最高なんですよ。で1話完結で読みやすいし、で、まあ、こういうホテルとか興味ある人にも読みやすいし、これに感動したら実際このホテルはあるんで泊まりにも行けるという最高の漫画でございます。すごい、これなんです、ぜひ読んでほしい。実在のお店に行くグルメ漫画って結構あるんですか？そうですね、あるあるある。それがホテルってなかなかないですか？なかなかない、最後はちゃんとホテルの本当だ紹介、一番最後にあの1話で泊まったホテル、2話で泊まったホテルとかめっちゃ細かく書いてある、写真付きで。これは行きたくない。実写の写真が入ってますね。そうそうそう、実写の実際の写真、写真が取材に行かれるわけですね。ちゃんとじゃあそうそう、東京であったり千葉であったり、なんか有名な栃木県日光のねホテルがあったりという、その紹介もあるんで、もどこで連載中なんですか？月刊コミックパンチですね。はい、まあでも今ネットとかでも読めたりするので、ぜひこれ買ってほしい、一巻で。西島君、僕が紹介するのは、僕、ね、年間200冊ぐらい単行本完成、僕も紙付きで。すごいね。その中で一番好きな漫画を持ってきました。はい。辻継ぐ雄飛郎先生のスノーボールアースです。これはすごい気になってたけど、まだ読めてないのよ。これ現在5巻まで出てまして、ちょうどいい。一巻に関しては無料で読めるのでね、ぜひとも読んでほしいんですけど、王道ロボット漫画です。僕は未だにジャンプ読むんで、この少年がなんか熱くなるような漫画好きなんですけど、いいね。まあ、どんなストーリーかざっくり説明しますと、主人公の哲夫くん、これね、あのお父さんが科学者で、もうなんですかね、社会から遮断されてロボットの操縦だけ教えられてたんですよ。でそのロボットで、10年前に地球を襲いに来た宇宙怪獣を倒すってところがスタートするんですね。で10年間地球出発して宇宙で戦って、いざその宇宙怪獣を全滅させるって戦いになるんですけど、あるトラブルによってその作戦が失敗します。でロボット AI があるんですけど、その AI がここでね、死ぬのはもったいないから、あの自爆すると、でコックピットだけ地球に戻すから、ここでまあ一応まあ自爆とはいえまあ成功するから作戦、お前なんとか地球でうまく生き残ってくれと、で実際ね爆発して泣きながら戻るわけですよ、コクビット。で地球にたどり着いたら、実はなんとその作戦が失敗しまして、あら、雪に覆われてるんですよ。だからスノーボールアース。でね、この主人公ですね、本当10年間なんですかね、人付けしないんで友達が欲しいんですよ。
あのね、ハウトゥー本777の項目をクリアすると真の友達ができるってハウトゥー本読みながらその生活してるんですけど、もうまず人がいないところの地球で友達を探すところから始まって、でまだもちろん怪獣も来てるんで、その数少ない人魚を救いつつ友達も作るっていう中で、少年漫画の全てが詰め合わせられてる漫画なんですよ。確かにね、おいしいとこ取りというか。そうなんですよ。で、何が信用できるって、この帯、これめちゃくちゃ大きい帯です。うわぁ、帯大きい。この五巻の帯が全てね、すごい一流クリエイターの方ばっかなんですよ。作る側の人が、はいはいはい、例えばタレントさんが帯で好きなんですと多いと思うんですけど、あるある、クリエイターの方がっていうのもなかなかレアで、まず一巻がエヴァのアンノ、うわぁ、信頼できる。まあなかなかやんないですよ、この人の帯で。信頼できる。で、この方やっぱロボットとか好きなんで、まあ、そのロボットの王道、正しく継承されてる作品ですね。で、二巻がメタルギアソリッドの小島秀夫監督の超名作で、すごで3巻がワンパンマンのワン先生、はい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 、原作者で、4巻がファトレーバーの結城正美先生、おすごい、で5巻が、名作ロボットアニメグレン・ラガンの中島監督、あ、本当信頼できる方ばっかりが書いてるんで、絶対おもろいやん、絶対おもろいですえ、ちょそ毎回そんな帯でかいの？そんなでかいっす。安野さんだけじゃない？いや、みんな伝えたいことが多いんで。あ、なるほど。半分以上いっちゃってますもんね、帯で。そうそうなのよ。帯じゃなくなっちゃってんだよな。うん、だからこの作者の方も若くて29歳なんですけど、うん、麻布高校。頭いい、超名門の麻布高校から慶応義塾大学行って、サラリーマンになって、サラリーマンやりながら漫画家って賞を取って、この作品が出てきて。で、まだ5巻で、うん、4巻で第1章があるんで、はいはいはい、ちょうどいいです。年に1冊ぐらいしか出ないんですよ、これ月刊スピーツっていう。なるほどなるほど。月刊誌なんで、そんなに関数がどんどん増えないんで、今ちょうどね、羨ましい。一気に5巻も読めて、そういうこと、5巻待ちながら読んでたんで。なるほどなるほど。で、少年漫画好きな人はここは押さえててほしいかなっていう漫画です。いや、絶対好きよ。ということで、ぜひとも読んでください、スノーボーラスです。これは素晴らしい。読みたい、買うわ、これは絶対買う、うん、僕が紹介させていただくのは、All You Need Is Kill という、はい、こちらのこの漫画なんですけど、まあ、先ほどもちょっと言いました、僕ジャンプ大好きなんで、はいはいはい、ちょっともう今日どうしようかなって、ジャンプ漫画もいっぱいあるんですよ今、うん、まあ、一ノ瀬家の滞在とか、いいね、そういうのもおすすめしたかったんですけど、まあ、ちょっとあまりにもそうメジャーすぎるやついくと、はいはいはい、あの見てる方に舐められるんじゃないかなと思って確かにちょっと、すぐに舐めてくるからね、ちょっとそこは避けて、はい、まあ、こちら桜坂博士先生という小説家の方が原作、うん、それが2004年だったんですけど、ライトノベルとか、ね、はい、ライトノベルが、原作で、まあ、ちょっと見ていただいたら分かると思うんですが、作画があの小畑武先生ということで、まあ、デスノート、デスノート、バクマン、光の子、じいちゃんね、サイボーグじいちゃん、サイボーグじいちゃん G なんですよそう、その小畑武先生、やっぱジャンプ好きということで、うん、その小畑先生が書いて、僕リアルタイムでは知らなかったんですよ、はいはい、あ、そうだね、はい、これが、ヤングジャンプで多分2014年に、うんうん、やられてまして、で、後々、知ってから読み出したんですけども、こちらが、2巻でもう完結してます、はい、はい、もう終わってるんで、本当にサクッと、これ1巻ともあと同じ厚さのが読みやすい、これは読みやすい、はい、サクッと読めるやつで、うん、これがですね、まあ、どういうストーリーかというと、いわゆる、まあ、タイムリープものという感じなんですけれども、うん、はいはいはい、舞台が近未来の、地球、うん、そしてジャパンという設定で、そこに、擬態というなんか地球外生命体が、攻め込んできてまして、人類が滅亡の危機にさらされているという状態で、主人公のキリアという、まあ、少年、まあ、20歳ぐらいですかね、はい、少年という、それが、その防衛軍みたいなところに新人兵士として、まあ、出動してて、そこで、まあ、死んでしまう、うん、はい、でそれが何度もループリープしてしまって、うんうん、どうやって抜け出すのか、抜け出せない、うん、地球はどうなるのかというところなんですけども、そこにもう一人、少女の兵士がいるんですね、うんうん、めちゃめちゃか弱い、もう周りはあのみんなもう屈強な、そう、屈強な怪人みたいなやつばっかりの中に、一人のか弱い女の子の兵士が、リタという兵士がいるんですけど、はい、その子と出会って、
まあ、またちょっと恋愛みたいなこともあったりする中で、まあどうなっていくのかっていうところが、まあ見どころになってるんですけども、これなんとトム・クルーズ主演で映画化されてます、うん、そうなんですよね、はい、そうなんです。これ僕見たことない、映画見たことないんですけど、はいはいはい、まあ、ちょっともう漫画自体があんまりとかっていう方は、うん、なんか若干映画とストーリーが違う、まあ、ストーリーは一緒ですけど、まあ、ちょっと違うらしいんで、うんうん、まあ、そっちを見てからこっち行くもよし、うん、まあ、こっちを見てからそっちを行くもよしというので、はいはいはい、まあ、ぜひちょっと、まあ、タイムリープものもう結構早めの段階で2004年でやってるんで、うんうん、今でこそもうベターな、ね、ようやってるけどね、結構走りかもしれないね、はい、結構だいぶ早めにやってる作品なんで、うん、これに影響されて、タイムリープものを書いてる方も多いんじゃないかという作品になってますので、うん、多い多い、はい、ぜひこちらの方を読んでいただきたいと思います。めちゃくちゃ面白い、これもちろん読んでます、私も ありがとうございます。もう YouTube でやりました。あ、 YouTube でやっている。やりました。もう読んでるし、映画も見てるし、あ、映画見ました。映画も見てます、映画も面白いですよ。やっぱりその、はい、原作がその小説ライトノベルがしっかりしてるから、はいはい、話が、うん、そうですよね。だから漫画もすごい、まあ、ネタバレになるんであんまり言えなかったんですけども、うん、めちゃくちゃ緻密でね、面白いんですよ、はい、そうなんです、うん、これ難しいじゃないですか、難しい設定、そのタイムリープの仕組みというか、うん、ただやっぱ2巻しかないんで、うん、読み直すのめちゃくちゃ簡単じゃないですか。そうそうそう、簡単、なんかあの時どうだったんだっけみたいな、 それがいいですよね、うん、なんか復習しやすいというか、この時こうなったんだったらすぐね、1巻と2巻からね、はい、いけるっていうですね。あんまりコンパクトにまとめられそうもない感じなんですけど、うん、きっちりちゃんとあの気持ち悪さもなく、そうそうそう、すぐ終わってくれるというか、映像化してるっていうのもいいよ ね、 そうですね。これを読んだ後に映画も楽しめるっていう、うん、でトム・クルーズの演技を見るんですけど、うん、やっぱトムすげえなってなるんですよ。すごいんだやっぱり、トム・クルーズの強さも、なかなかハードなアクションですよね、これね、なかなかハードです、ね、さあ、はい、伊藤君、じゃあ僕ですね、お願いします。僕は、こちらですね、日本橋陽子先生の、はい、G 戦場ヘブンズドアっていう、これも2000年序盤ぐらいのだと思うんですけど、これは私ノーマークでした、読んでないです。これは3巻で完結してます、はい、でまあ、さっき西島がその青春漫画って言ってましたけど、はいはいはい、これも青春なんですけど、あ、そうなんや、まあ、やっぱ、ね、月刊一揆っていうちょっと癖のある、はいはいはい、雑誌で連載してたんですけど、うんうんうん、なんか青春漫画ってやっぱキラキラしてたりとか、うんうん、なんかそういう感じじゃないですか。これはなんかめちゃくちゃドロドロした青春漫画なんですけど、まあ、そもそも題材が、漫画なんですよ。あ、高校で、はい、高校生で、まあ、町蔵っていうの、うん、男の子と、うんうん、哲夫っていう、まあ、こっちも哲夫なんですけどっていう男の子が出会って2人ともすごい、まあ、天才、ある意味天才なんです、はいはいはい、その町蔵の親は超人気漫画家なんですよ、うん、父親が、うんうん、ただ町蔵はその親に反発してる、はいはいはい、で、哲夫の親は、超優秀編集者おで、ただ冷酷なすごい、まあ、どっちも仕事人間の人なんですけど、はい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 、そういうなんか二代目同士が最初手を組むんですよ、手を組んで漫画に応募するっていうのがまあ最初の方の話なんですけど、なるほど、でその二人がやっぱ生い立ちがいろいろあって、それでこの宿命めいたものもたくさんですよ、お互いの親同士からつながってることが、でそれで結構離れてっちゃって、うん、そのお互いをこう傷つけ合いながらどんどん覚醒していくみたいな、こうなんかめちゃくちゃストイックな漫画なんですよ、あの漫画に対して。だそれがなんかこう、まあ、今大人になると恥ずかしいことだらけなんですよ、このセリフとか あれがもうまっすぐ熱いんで、そのよくこんなことを孫で言えるねみたいなのなんですけど、その熱量がやっぱすごいんで、もうどんどん読んでちゃって、やっぱ日本橋陽子先生って今あの少女ファイトとか連載してる、うん、人気作品よね、はい、で、でその前も結構短めのやつ何個かやってるんです、うんうん、プラスチックとか痛い高校とかいろいろあるんですけど、面白いイメージあるね。そうなんですよ、そのさらにその過去の作品の登場人物が出てきたり、はい、するんで、それは、はい、ただ順番意外とそれどうでもよくて、うん、これまず読んで、で元のやつ読んだら、はいはい、あの先生の話だみたいなのとかもあって結構幅広く楽しむんですけど、この仕掛けもあって、そうですね、まあ、とにかくセリフがやっぱりもう熱いセリフしか、熱くて恥ずかしいセリフしか出てこないんで、いいね、はい、日本橋陽子先生やっぱ漫画描いてると結構トリップしちゃうタイプの人らしくて、憑依するタイプの、はい、だそういう人がこういう感じで描いてるんだみたいなのがすごい分かるんで、でなんかキャラクターがみんなあの、まあ、みんな天才なんですよ、なんていうか、はいはい、すごい濃いキャラクターで、うん、結局優しいみたいな、厳しいけど、うん、そういうなんか人と人とのつながりみたいなのがなんか
やっぱね、若いうちに見た方がでもなんかいいと思います。あそうです、はい、若いうちに見たら逆にハマりすぎちゃって、はいはいはい、なんか変な生き方になっちゃってしまうんですけど、はい、じゃそれくらいなんかとにかく熱い漫画です、はい、漫画扱った作品は結構ね面白いの多い、ね、熱いの多いよね、はい、結構ね。だ僕バクマンとか読んだことないんですけど、バクマンもそんな感じですか。バクマンも書く方と、はい、原作考える方だった。そうなんです、最初それスタートなんですけど、はい、あと漫画道もやっぱり、そうそうそう、走り道も漫画を使った作品。古いところで言うとね、日本橋信子先生、あの土田正樹先生のことがすごい尊敬してるんで、だから編集をとかからも多分影響を受けてるんだと思うんですけど、はい、だからこ漫画大賞もあのこれ書いて死ねも漫画、あそうですね、うん、あそうなんです、ね、現代の漫画道みたいな感じ、はいはいはい、話ですから、うん、この漫画使った作品がおもろい、外れなかなかない、そうですね、十三出題とかもめっちゃ面白いですよ、ね、めっちゃ面白い、めちゃくちゃ面白い。あとお笑いでコンビ組んだことある人だったらなんとなく気持ちわかるみたいな。ああなるほどね、コンビの感じ、はい、相方との感じね、はい、ぜひお笑いコンビ組んだことある方はあんまいないですあんまいないでしょそれは中尾は YouTube 劇場ご覧のお笑いコンビを組んだことある方はぜひ芸人ばっか見てますからねなんか良かった、他にもなんか紹介した漫画あったら。僕あの新宿着くの早かったんで本屋寄ったんですよ。で今日発売の漫画でちょっと長いんですけど、おうおう8巻なんですけど、八なんかまだまだ美味しくて、九条の大戦出ましたよ。これあの牛島くん書いてた先生 の、はい、その新しい作品で、はいはいはい、あのなんすかね、法律は善人にも悪人にも平等だなというか、そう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 、悪人を守るための法律家の話、そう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 、まあ読んでて嫌になっちゃうんでそうなんですよそうですね、この先生のね作品は本当に読んで嫌になる、嫌になっちゃう、まあそのいい意味ですよ、あとこんな怖い世界あるんだとかね、ご本人結構アングラなとこまで取材されてるので、うん、はいはいはい、まずマジでリアルな話なんだろうなと思いながら、その情がない弁護士が主人公なんで、別に弱い人だから守るわけでもなく、悪い人だから叩くわけでもなく、法律として正しいことをするっていう、これはね、どうかな、元気があるときに読んでください。信じてるときじゃないとやめたほうがいい、そうですね、メンタル持ってかれるときありますからやめたほうがいいかもね。多分これもドラマ化されるんじゃないですか、2世で、あやるでしょうね、千島くんやってるから、まあ面白いですね、これは。いいですね、話はむちゃくちゃおもろいよね、うん、めちゃくちゃおもろいです、そうそうそう、悪いやつにも弁護士っていうのはね、つきますからね、もちろん、はい、その面っていうのがね、そうですね、すごい面白いです。僕ね、おすすめしたいやつね、あの島さんっていう、あの、あ、島さん、島さん、コンビニでバイトするおじいさんの話なんですけど、そうですね、深夜のバイトをするコンビニのおじいさんが主役なんですけど、うん、まあ、これは本当にもうなんてことないんですけど、うん、もうまあほんまなんかキラッ伏線張ったとかさ、あのストーリーがものすごい緻密でとか、ちょっと肩凝るじゃないですか、はいはい、まあ、ちょっと集中して読まなきゃみたいな、うん、これはもう本当にカップラーメン食べながら読むのがちょうどいいぐらいのなんかお菓子片手に食べて読むぐらいの気楽に読める、はい、漫画で、島さんっていう本当におじいさんが来たお客さんにイチャモンつけられてみたいな、まあ、でも簡単にいなしてみたいな、ちょっとなんか物事が起こって一夜完結でほっこりして終わるっていうハートウォーミング系なんですけど、コンビニで起きるレベルのそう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 ヒューマンドラマで、この先生が川野陽文堂先生っていう先生が書かれてて、今多分4巻か5巻、4巻かな、4巻ぐらいまで出てるんですけども、川野陽文堂先生っていうのが実際深夜のコンビニで確か25年ぐらいバイトされてる先生だから、もうそういうエピソードいっぱい持ってるんです、ね、だからコンビニあるあるめっちゃ分かるのもあるし、あ実際こんなこともあるんだっていうのも分かるし、でこの川野陽文堂先生、俺もちょこちょこおすすめさせてもらって、まあ、結構もう売れてきてんのよ、はい、その島さんもね、はい、まあ、話は面白いから、で面白いんやけどまだちょっと怖いんでしょうね、あの話聞いたら、あのまだあのそのコンビニにあのシフトは置いてるって言ってやめてはないんだ先生、やめてくださいもうで最初まだ連載したばっかりの当初もまだ深夜バイトはなんか入ってたみたいで、アクションやったかな、アクションかなんかで連載してたんですけども、年末のアクションの先生、作家さんを招いてパーティーするねぎらうパーティーの時も先生招待されたんですけども、深夜のバイトが入ってて行けなかったっていうエピソードもあるぐらい、もうがっつり本当に深夜バイト入ってた先生が書くコンビニの漫画っていうの、ね、代わり見つからなかったんですかね、代わりがいなかったんでしょうね、ワンオペ多いですからね、ワンオペ多いから最近はもうね、
面白いですね、島さん。面白いです、島さん。本当にね、ほっこりするエピソードなんで、そういうほっこりしたい方にはおすすめの4巻ぐらいまでの漫画でございますので、ぜひ読んでみてください。まあ、いろいろありますけどもね、はい、とうとう福田さん来なかった間に合わず次回やればね、福田さんにも参加していただいて、ね、何を紹介するつもりだったんですかね、うん、僕ら知ってたらそれ言いますけど、あー東京ラブストーリーアフター25イヤーズ東京ロブスターリーの25年後、はい、この間やってたやつですね、ちょっと前に。 あそうなんだ、はい、気になるわ。25年イヤーズなんで、うん、最近なんですよ。はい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 、そうそうそうです。25年後あの登場人物たち、ドラマも見てるからちょうど今ぐらい、はい、そうです。そうです、前にたぶんやってたやつ。めっちゃその話聞きたいですね。いいやね、でもいいな。塚さんドラマも大好きなんで。あ、なるほど、はい、そう僕思うんですけど、はい、まあその東京ラブストーリーの25年後の漫画があるということです。これ一巻らしいんでね、はい、ぜひそちらの方よろしくお願いします。そちらの話はもしかしたら後日ぐらい、あの LLR の YouTube の方でね、もしかしたら紹介してくれるかもしれないので、そちらの方ご覧くださいということで、皆さん本日はいかがでしたでしょうか。ということで、数巻しか出ていないおすすめ漫画投稿以上となります。ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。